ちらの親子バーン。え？え？いきなりだ。お父さん。いきなり号泣してるじゃん。何？どうした娘？え？思い出した思い出した。何これ、どういう状態？お父さんに説明してもらっていいですか？何これ一言で言うとバカなんですけど、でもどうしたんだ娘、え、いやいやもうこれどうする、カメラ止めます、話できないでしょだってこれ、じゃあ通訳しますんで、あ、じゃあじゃあとりあえずお座りください、お父さん、はい、お願いします、お願いします、思い出した、若見さん思い出した、知ってる、名古屋で本出した時に握手会したんですよ、はいはい、一緒に来たんですよね、握手会時代も泣いちゃって、もう運も数もなくで困られてるっていう顔されたんで、もうこの状態だったんです、握手会、そういやもう俺こう握手して本渡してて3人後ろぐらいまで見えるんですけど、もう泣いてるんですよすでに泣いてる子が来るなとは思ってましたね、その時もう若林くん目の前にして嬉しくてっていうこと、感動しちゃって、感動しました、いやでもこれすごい、どういう心境なんですかね、バカなんでしょうね、単なるバカでしょ、親としてみれば見て、バカだなって、バカだな、この涙もったいないなと、他に使い道があるだろうという、ね、お父さんこんなに若林くん、たかがじゃないんですよ本人目の前に座ってんですからでも本当に親からしてみればもったいない涙だなと思いますけどね、でもこれから俺と会うと思ったら涙出てきちゃうんですよ、バカだからバカだって本当にバカですよ、だからバカじゃないんですよ本人がいるんだから、だからね、お父様はせやちゃんが若林さんのことを大好きなのが安心している面もあるんですよね、そうですね、あれなんですか、まあ、100% 何もないはずなんでね、芸人さんとうちの娘なら何かあるってこともありえないし、まあ、あのファンとして見てる分には安心はしてますね、分からんすよ別に、だから言ったらファンとまあまあ芸人じゃないですか、その間で 100% 何もないとはこう言い切れないですからね、言っても男女ですからそれだってその先輩でもね、ファンの方と結婚した人とかやっぱいますから、いますし、それもきっかけがファンとその芸人っていうだっただけで、うん、若林さんがこうね、うん、よしってこうちょっとね、うん、腰を上げたらもう分からない話ですから、それはそうですね、それはただお父さん、俺はそういう風な関係になれば真剣ですから、うん、ちゃんとお父さんのとこにも挨拶行きますそうだな、東京のお菓子持って挨拶しに行きますからそれ以前の問題ですよね、うん、でも結婚したらもう一字足せばいいんだから、若林になるだけで、そうだ、林からさ、林から若林になるわけですから、うん、ねえ、まだあんまり期待させること言わないでください本当に期待しますから、あんたマジかいや 100% じゃないですよ、何にしてもでもやっぱりだからもうちょっとなんか慣れた方がいいんじゃないですか、そのね、男性と話すこのね制約を、あ、見たことない、見たことないですね、そうか、どういう風になるね、表情するんだろうと か、そういうのを見てちょっと慣れた方がいいんですこの場で、娘がねやっぱり、僕に見せる顔以外の顔を知らないもんですから、そうです、ね、そりゃそうでしょうね、ちょっと練習しましょうか、じゃあ今練習です、若林くんで、ね、とりあえずだから若林くん隣に座ってもらってさあ、はいはい、お父さんこちらにね、はい、こうやって見てもらって、こうね、どういう顔をするかね、せいやちゃんにとって若林くんは安心なわけじゃないですか現時点で、うん、じゃあでも、もうこの距離違うでしょまだ早いよ、お父さん座ってた位置でしょまだ近づけてないから、うん、ただ隣に座っただけですから、いやだからそうですよ、どういう顔するかちゃんとね、いやそう大丈夫ですよ、娘さんも大人ですから、男性と接した時の娘さん、うん、いやお父さん泣きそうじゃない、お父さんが泣いてどうする、2人で泣いてどうするの、お父さんでお父さんもね、いやでせいやちゃん、お父さん泣いてお父さん泣いただの涙腺の弱い家系じゃない